ハロー、イハリです。今日はお絵かきまったりやっていこうと思います。よろしくお願いします。声聞こえますかね？今日は、まあ、またいつものごとく軽く鼻歌を歌いながら、絵描いていこうと思うので、マイク、通常のマイクにして、ちょっとエコーかけております。よろしくお願いします。じゃあ流すね。よいしょ。音楽なんか大きいとかあったら言ってください。ずっとかけてなかったからね、ファンアート。さすがにやっていかないとと思って。よし、やっていきますよ。画面ちょっと見にくいかな、いけるかな。最初から流す。これで見えるかな。やハロー、いらっしゃい。ネギヤネギヤ、覚えたよ、君の ID は。お絵かきしようと思ってね、ちょっと原神もやってたんだけど、今日朝っていうか12時ぐらいに起きて、そう、12時ぐらいに起きて、そっから原神やってた。で、原神やりすぎて配信遅れた。とりあえず樹脂だけ消費しなきゃと思って、日課見てパンツ見て。なんて最悪な日課。なんかそんなことね、あ、いや、間違えた、やっておりました。はい、おはようね。なぎやん、今日はあれ、今休憩中か、大丈夫か。こんな感じで絵描いてます。間違ってるんだ、分かってるんだ、あんたら人間も本当の愛も世界も救いも全部もどうでもいいよ、正しいかどうか知りたいのだって防衛本能だ、考えたんだ、あんたらせいだ。お、カラスいらっしゃい、ありがとね。うまい、本当、そう言ってもらえたら嬉しいな。怒ったがね、そう、最近連絡取れてないからね、相手送ってあげようと思って。あ、昨日ガチャ勝利、勝利無理だったの、マジか、それつらいな。でもいいじゃん、いいじゃん、ガチャ当たったんでしょ。じゃあいいな、私待ってていいな。いやー、まあまあ配信中にね、見ててくださいよ。あ、どうせ課金するの分かってるね。はい、課金をなめんなよと。いや、でもな、今回のやつそんなにめちゃめちゃ刺さってるかって言われたら微妙いよな。いや、でも足んとこのあれな、ロングブーツはいいと思うよ。やっぱロングスカートに最近惹かれつつあるわ。ロングスカートっていいよね。こんな話をするんじゃない、違うね。はい、あ、休憩中、なるほどね、休憩中か、いいな、まったりまったりしててゆっくりしな。ガチャ自慢だけしに来たのか君。あ、でもね、勝利はね、私結構長くかけてるからね、あれ。勝利っていうかね、タルタルかな、うん、結構かかったかな。うん、こんなもんだろ、似てない？間違ってるんだ、分かってるよ、あんたら人間も本当の愛の世界に封鎖の人生もどうなっていいの、正しいかどうか知りたいのだって防衛本能だ、考えたんだ、あんたのせいだ。あ、まひろちゃん、やっほー、いらっしゃい、来てくれてありがとね、まひろちゃん。ネギアンも嬉しいんだよ、もちろん。カラスもありがとね。和風大好き。わかるけど。あ、まあ確かにね。和風は大好きよ、大好きやけど。なんかな、もうちょっと包んでほしかった。もうちょっと包んでほしかった。なんか隠してほしかった。いいよな、かなりいいお胸してはったよね、確かね。うん、
そこは確認した、めちゃめちゃ確認した。あ、やっぱこっちなってるやんな、そんな気がした。忘れてしまったかな、夏の木陰に座ったまま、アイスを口に放り込んで夏待ってた。間違えた。もう忘れてしまったかな、世の中の全部嘘だらけ、本当の価値を二人で探しに行こうと笑ったこと。忘れないように、色あせないように、あるものが全てじゃないから。言葉をもっと教えて、夏が来るって教えて、よく描いてる目に映ったのは夏のボディだ。あ、授業行ってらっしゃい、お邪魔しました。いいえいいえ、来てくれてありがとうね、カラス。勝利先生のお胸、勝利はね、お胸、お胸かな、どこって言われたら難しいな。なんだろうね、勝利はね、お尻だね。うん、いいケツしてんだよ。タルタルはぺったんこやね、勝利プリンってしてんねん。わかる？お胸じゃない、勝利は。お尻よ。忘れてしまったかな、夜の木陰に座った頃、遠くの顔か駆け出したカモがあったじゃないか。君はそれを掴もうとして、バカみたい肉を切った手で、なんだっけ、向かいで笑って向かって見せて。忘れないように、色褪せないように、歴史に残るものが全てじゃないから。今だけ顔もなくして、言葉も全部忘れて、君は笑ってる夏を待っている、僕らボーリーだ。心をもっと教えてごめん、ナギアン、ナギアン、ごめんごめん、本気で言った、私の心に響いた私の心の声が届いちゃった。あ、心の声っていうか、もうダダ漏れやねんけど最近。いやー、ちょっと吹いちゃったか。ごめんごめん。ちょっと真剣に語りすぎたな。いや、もうケツに決まってんだろ、そんな。言わせんなよ。何の配信、昼間から。忘れないように。あれ？忘れないように。色褪せないように。心に響くものが全てじゃないから。でもケツやろ、胸よりは。うん、大事。言葉をもっと教えて、さよならだって教えて、今も見るんだよ夏に咲いている花に、ボディを。言葉じゃなくて時間を、時間じゃなくて心を、浅い呼吸をする。なぜもなくって夏めく。いや、マジでケツ見てみって。うーん、びっくりするぐらいいいケツしてるから。もう忘れてしまったかな、夏の木陰に座ったまま、アイスを口に放り込んで風を待っていた。じゃあマジでケツ見て、すっごいいいからっていうのをめちゃめちゃ言っとったら、まあ気持ち悪いって言われたよね。うん、でもみんな見ると思うんやけどな。みんな見るもんじゃないの、ケツとかさ、胸とかさ、脇とかさ、膝の裏とかさ。膝の裏はちょっとキモいか。グググググググ。だっけ？いいよいいよ、厳選しよう。どうせやってるから。だっけ？まあ日課はもうしたしな、大丈夫や。髪乾いた雲、夏の匂いで頬が撫でる大人。
になるまでほら背伸びしたままで遊び疲れたからバス停裏で空でも見よう時期に夏が暮れてもきっときっと覚えてるから追いつけないまま大人になって君のポケットに夜が咲くちゃちゃん口に出せないあれが一人だそれでいいなら諦めてるおう行っといでお昼寝しなゆっくり寝なお仕事頑張りなな行っておいで行っておいでちゃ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 夏日乾いた雲夜空埋め錆びた標識記憶の中はいつも夏の匂いがする写真に噛み切れだそうや思い出なんてただのゴミだそれがわからないから口をつぐんだまま会えず君の尾行に夏にあ、一つやうつむいたまま大人になって追いつけないただ君に晴れちゃちゃん口に出せない坂を登った僕の影に夜が咲いてくちゃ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 うつむいたまま大人になって君が思うまま手を叩け日の落ちる坂道を登って僕らの影は追いつけないまま大人になって君のポケットに夜が咲く口にせなくても僕ら一つそれでいいだろう君あれあ、君の思い出をここわからんかったわあれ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 かな次まあ順番にゴロゴロっと回してこう一覧があるんだってうん、こんな感じかな。いやでもなんか素の自分を出せてる感じがしてすごいいいわ最近。なかなかないよ。原神であんなに自由に配信させてくれるとこ。いいね。だってさ。男の子に言ってもキモいって言われたもんなおかしいよなみんな覗くもんじゃない？ゲーセンのフィギュアとかもさめっちゃ下から覗いてて店員に笑われたもんなむしろパンツ覗いてみたいでも十分やと思うねん選ぶところとしてこのフィギュアいいかなみたいなそんなもんじゃない？いい出来やな、いい髪のあれやな、質やな、パンツどうやろうみたいな。ならもうかな。どう。ちょっと私出てんかな。気のせいかな。よし。五感の中がぬくもりがひりつけたら。ほむらか立ちる目の方へ遮るは肩苦しみ昔分かれへんあ、ひかの方へ遮るは肩苦しせおり笑わないだとないだというそれも苦しいねと泣いてみる風船をいつかはしぼむ
の代われ僕は命の泉を守り続けて繋いでいく守りきれずに卒業を伝えきれずに説明遊びきれずに決別めんどくさいが仕事じゃあるまいし音が出る玩具も痛みを溶かすのも全部僕にとっての宝物永遠はないだとないだと言う僕は命の日が消えるその日まで歩いてく。お、今日低いね声、朝起きたとこだからちょっと上げて喋るか。これぐらいだったらボイチューの時と変わらんだろう。若干上げてるからねボイチューにね。まあでも気抜いたらこれぐらい下がるけどな。気抜いて下げてよいしょよいしょ。あ、でも昔からさ、なんか男の子とばっか遊んでたからこんな感じになったんかな。なんでなんやろね。お、知らずのうちに傷つけてしまったり失ったりして初めて犯した罪を知る。戻れないよ昔のようにきらめいて見えてどうしても明日へと歩き出さなきゃ雪が降り積もる音も今の僕には何ができるの何になれるの誰かのためにできるのどこか分かんない言葉書いてられないなどこかの街でまた出会えたら僕の名前を覚えてますか心にはの春風が吹くだろうまっさらに生まれ変わって人生一から始めようかへばりついたならな地図機の夢に真っ白いすべてさよなら降りしきる雪をすべてを包み込んでくれあれ運を隠してくれ高っこんな高いのこんな感じかなもうちょっとうまいことやりますか思うな昔の庭浮かんでしまったどうしてもいやーファンアートなんか他にも誰かの描きたい 5,6 人も描くよって言ってて描いてない人おるからまあここそれ終わってからなんだけどね順番的には怒ったの次が王子かなウィングマンでも描いとくか王子なんか喜びそうじゃないなんか王子ネタに走ってもいいよな多分ファンアートいやでもなちゃんとしたのも書いてあげたい気はあるけどネタに走りたくなるのはなんでだろう王子のここ全然知らんやだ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 おーこんなんなんやだだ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 だ
これ白やったっけな、白グレーか。オッケーオッケー。人の変えたいを描くってなんか難しいよな。書いてもらって嬉しいのも分かるんやけどね。人が書いてるからこそもうそれで完成してるのに、なんで私が書かない、書いていいんですかみたいな感じじゃない、うん、書かないといけないわけじゃないかな。書いていいんですかってなっちゃう。でも S さんのループやねそれね、すごい分かるわそれ。書いてほしいのも分かるし、書きにくいのも分かるし。っていうかやっぱこのあれやったね。これ何これ、これ何の歌っけ。ん、あ聞いたことあんな、タタラタラタタラタタタラタラタタラタラタ。あ、無口空に吐き出した孤独という名の雲、雲下がる方、その雲が雨を降らせて虹が出る、どうせつかめないのに初めてのキスを。あー、聞いたことあるな、若干。ああ僕に噛みついて離さないと言うけれど寂しさの形は変わらないみたいだ、舞い上がってゆけ、いつか夜の向こう側、うんざりするほど綺麗で君の歌、聞かれ君の歌か。おー、いいねいいね、こんな感じか。あ、これな、これやりすぎると水彩っぽくなっちゃうんだよな。どういう塗り方しよう、水彩っぽく塗ってもいいか、ちょっと考えよう。これもうこの塗り方できたしな。あ、1ニッパさん、さよならエナジー焼き、そうそうそうね、抱きしめてみてよ。でもさ、サビしか知らん。星を見た、流れ星を見た、願う僕と、こんなんやったはず。サビしかわからん。あれですか、お仕事中ですか、大丈夫ですか。うん、ゆっくりしてってね、来てくれてありがとね。ぜひ口ずさんでもらって。そばにいるだけでほんと幸せだったな、そばにいるだけでただそれだけでさ、あ、いい、あ、じゃあ、ただ愛が僕に噛みついて離さないと言うけれど寂しさの形は変わらないみたいだ。あ、おやすみなんだ、ゆっくりしなしな、うん、いつか夜の向こう側、うんざりするほど光れ君の歌、もう傷つかない、もう傷つかない、惹かれ君の歌かな。音合ってるかな、ちょっと音探しながら撮った最後。
お休みか。お休み何してはるの、いつも。ねえ、何してるんだろう。気になる。私大体ゲームしてるけどね、ずっと。ゲームしてるか、あのゲーセン行ってゲームしてたか。でもゲーセン行けんくなってからほんと辛くてさ、まあ、なくなってからだけどね、あれがね。あ、おー、そうやって昨日のことも消してしまうならもういいよ、笑って。チャドルだ。あ、だいたい YouTube 挟ってる。あ、でもみんなそんなもんやね、ゲームか YouTube か。そうだよね、わかるわ、私もそうだもんね。周りの友達何やってるかなとか、あとなんか2時3時とか結構いろいろあっこらへん見たりとかして。テレビ見なくなったね。アニメもほんと見なくなっちゃった。うん、アニメ見なくなったのはちょっと痛いかもね。なんかのほほんとしたやつを見たいってなる。なんかあの疲れてんかな。疲れてるわけじゃないけど、なんか癒しを求めてる。女の子求めてる。日々を語って語って夜の群れ、日が見合って霧がないらいらいら、笑い合ったさよなら。もうね、変なマシュマロとかも届いてね、ちょっとめんどくさいんだね。リアルの女の子じゃなくていいや感はすごい。うん、もうなんか恋愛ごたごたに巻き込まれとうない、めんどくせんじゃってなってねえ、こうやって昨日のことも消してしまうんだ、そうでしょう、黙ってよ、それでいつか苛まれたとしても別にいいんだよ、こんな恋も意味があるなら、恋糸を飾って飾って静かな方へ、汚れ切った言葉だ今。あ、マジでまひろちゃん、いってらっしゃい、お仕事頑張ってね。うん、無理しすぎちゃダメだよ。いつもありがとね、来てくれて。うん、おっちょ、あっちゃ、あ、なちゃちゃん、ココちゃん、いらっしゃい、来てくれてありがとね。うん、え、教えてね、お仕事頑張ってって。そう、12%優しいね。ココちゃんも歌いな歌いな。高い方で歌えんけどね、私これ。きっときっと分かっていた、魂しはおなてばかしいよな。高い方で歌えるんやけど、多分 OBS 上で飛ばされんのよね、声が。そうだろう、高いのせいで今があるのに、愛を歌って歌って雲の上、濁り切っては見えない、やいやいや、ばばば、日に日に増えていた後悔を語って語って、夜の群れ、日が見張って切り替え、イライライラバーバー、愛を歌って歌って雲の上、語って語って夜の群れ、バーバー。あー、で見ててさ、いらっしゃい、今日のお洋服かわいい、本当ですか。あの、そうね、新しい方の衣装ですね。洗い合ってさよなら。そう、ノイズゲートがね、あのノイズのあれを外してもいいんやけど、外した時にみんなにどう聞こえるかがね、やばくないね。なんかもう、うわ、こいつやべえ声出てるみたいなのっても怖いしな。どうなるかがわからんからね。そう、怖いじゃん。でもながらやってる。まあ、かけたままにしとくかな。忘れた時も怖いしね、次の配信の時。お、まったりだ。聞きたくて風の声に耳すませ、海の声が
聞きたくて君の声を探してる。まったりだ。追うほどにあったっけ、会いたいが大きくなってゆく。川のつぶやきが、あれ、あ、ここがあれか。君の声のように感じる。わからんわからんわ。ルン、聞いたことあんねんけどな。全く飛んでるわ。どっち？お、全くわからへん。思い出されへん。あ、聞こえてくる君の笑い声。あ、サビしかわからん。音わかる人歌っといて。歌ってる海の声に乗せて、空の声が聞きたくて、風の声に耳すませ、海の声が聞きたくて、君の声を探してる。低くない？低いとこ低くて高いとこ高くない？暗いな。そしてサビがわかりません。こんな感じかな。ピンクが入るんか、後ろ。トゥトゥトゥジョン。おじいさんになってもここで歌ってる、君だけを思って海の声を風声を空の声よ、この声よ、川の声よ、山の声よ、僕の声を乗せてゆけ。こんな歌詞だったっけな。友達でよう歌ってる子がおって聞いてたはずなんだけどね。聞いてなかったんかな。まったりまったり。歌う曲って結構一緒にカラオケ行く人のあれに引っ張られるよね。なんか歌っとってええなとかで流れてくる。ひまわりやって。よしよし。あの BGM だと思っとってね、まあね。どうして君が泣くの、まだ僕も泣いてないのに。あははは、ヒントさんのそれかわいい。何そのスタンプ。辛いのがどっちかか。ここ分からへん、分からへん。私も分からへん。歌詞も分からなくなるよって書いて。だったその今日が二人ならからこのになる。こんな感じかな。そばにいたいよ、君のためにできることが僕にあるから、いつも君に、ずっと君に笑っていて欲しくて、ひまわりのようなまっすぐなその優しさも、ぬくもりを全部、これからは僕も届けてゆきたい、ここにある幸せを気づいたから。こんなんやったはず。
の前なんか一回だけこれ聞きながら歌ったような気がする。遠くで通る未来、もしも僕ら離れてても、あれ違うな、それぞれ歩いていく、その先で会えると信じ、ここ K かこれ、だったはずの歩幅、幅一つのように今重なる、そばにいること、何気ないこの瞬間も忘れはしないよ、旅立ちの日、手を振るとき笑顔でいられるように、ひまわりのようなまっすぐなその優しさを、ぬくもりを全部返したいけれど、君のことだからもう十分だよってきっと言うかな。こんなんじゃない多分。カラオケで歌ったこともないんだよな。前一回ちょろっとここで歌ったぐらいかな多分。そばにいたいよ、君のためにできることが僕にあるから、いつも君に、ずっと君に笑っていて欲しくて、周りのようなまっすぐなその優しさも、ぬくもりも全部、これからは僕も届けてゆきたい、本当の幸せを見つけたから。これぐらいか、こうか。動画編集もあるし、絵も描かなあかんし、なんかバタついてんのよね、最近ね。あ、なんか間違えたね、今。いい曲だね。和むわ。次何やがれんやろ。あー、これ何のメドレーなんだろう。眠くなっちゃいそう。ここら辺かな。この前はここであれよね、フリーザさん描いたからね。フリーザ様、このお絵描き配信は途中でどうなるかわからないっていう。本当にこのまま進むのか。君から見た僕はきっとただの友達の友達、ただ口じみに向けられた笑顔があるなら、もう恐ろしい人だ、君を惚れさせる黒魔術は知らないし、海誘う勇気も車もない、でも見たい隣で目覚めて、おはようと笑う君を会いたいんだ、今すぐその窓か飛び出してきてくれないか、夏の魔物に連れ去られ僕の元へ、
生まれた星のもとが違くたって、偶然と夏の魔法とやらの力で僕のものになるわけないか。こんなんじゃない？まあ歌ったことないんですけどね、この曲。聞いたこともあんまないかも。君の恋人になる人はモデルみたいな人なるだろう。そいつはきっと君よりも年上で、開けた肌がよく似合うよが好きな人だ。キスをする時も君は背伸びしている。頭を撫でられ君が笑います。ダメだ、何一つ勝てない。いや待ってよ、そいつ誰だ。会いたいんだ今すぐ、その角から飛び出してきてくれないか。夏の魔物に連れ去られ、僕の元へ。君が他の誰かを気になってたって、偶然と油かたぶらな時間で僕のものに。あ、わからん、ここ。身を咲かせ君のとこへ散ったとして、こんな歌詞なんや。悪い、落ちばかり浮かんできて、真夏の空の下で震えながら君のことが考えています。好きなアイスの味はきっと、会いたいんだ今すぐ、その角から飛び出してきてくれないか。夏の魔物に連れ去られ、僕の元へ。生まれた星のもとが違くたって、偶然と夏の魔法とやらの力で僕のものになるわけないか。こんなもんかな。ここら辺がこうかな。馴染んできただろう、これで。本当にいいのこれで。合ってた今ので。全くサビしか知らんかった、ほぼほぼ。これは全部エホレですかね、わかりませんね。でも聞いたことある音やな。わかりそうな気もするな、若干。あ、パチパチ、なたちゃんありがとう。合ってた？これ聞いたことあるな。サビまで流してみよう。サビやったんかもしれんけど。I'm the busy side where you are. I'm all the busy side. What's your say? 君を思う気持ち。I promise you forever and ever. I don't need you. あ、なんか聞いたことあるな。なんかのやつやっけ。ハンオクロックやっけか。そうね。多分知ってんねんやろな。どっかで聞いてんやろな。CM かなんか？
だだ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 だここ聞いたことあんねんな。やっぱこれ知ってるわ。でも歌えませんね。次何？これどんなやったっけ？あれ？どれやっけ？次流しとこ。なんか歌いいのあったら教えてくださいな。まあ歌えるかやねんけどね。あ、帝国歌劇団後で歌うか。歌ってって言われてたな、そういえば。もうセリフのとこあんま覚えてないんだよね。いいえいいえ、おおおおおえいいえいいえ。輝いたのは鏡でも太陽でもなくて君だと気づいた時から、あの涙ぐむ雲のずっと上には微笑む月。ラブストーリーまた一つ、傷ついた夢は不能の彼方へ、空に響け愛の歌。あれちゃう、思い出ずっとずっと忘れない、空二人が離れていても、こんな好きな人に出会う季節二度とない、光ってもっと最高のレディー、きっともっと思い届く、信じることが全てだ、そうすい、えいえいえ、えいえいえ、えそこからいつも見てるより、この手を空に向け、広がる君との思い出、あの堅くなで意地張りな服を変えた君の手、ラブストーリー歩き出す、傷に暮れてた二つの旅路は、ここで一つ虹になれ、思い出ずっとずっと追いかけた夢、二人が遠くへいても、どんな辛い夜もくじけそうな痛みで、笑ってもっと最高のレディー、きっとそっと願い届く、明けない夜はだよ、ラブソースイー。ここら辺は歌詞覚えてるな、だいたい。こっちか、影。うん、奪いきれぬ愛しさは
風になって街に降って、どこにいても君をここに感じてる。思い出ずっとずっと忘れない、空二人が離れていても、こんな好きな人に出会う季節二度とない。光ってもっと最高のレディー、きっとそっと思い届く気運、ことかすべて明けない、夜はないを信じることかすべて Love so sweet Yeah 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 懐かしい、歌えるわ。なんか友達に嵐のファンの子がおって、そうなんかアリーナ前から3列目とかが当たってたの、連れて行かれて。でもやっぱりキンキの方が好きだったな。いやでもトキオかな、なんか V6 かなんかも行ったな。いろんなあれ行ってたな。あれはもう行ってないけどね。そこにコンサート自体やってないもんね今。何の歌？あ、なんか聞いたことあるの。ここ髪の毛どうしよっかな、重なってるの。わはははは。あ、今かで、あ、どれだけのことができるのだろう。なんだっけこれ。ないあだだだだだだだ。あ、お父さんおはよう。今日あれ？朝からかい？昨日は夜勤かが。確かそれでやもんね。おはよう、ゆっくりやね。あ、でもこれぐらいか、起きる時間。うん。よく起きれて、えらいえらい。泣いてくれた君がいたから。あ、一人じゃないから。君が私を守るから。あなたの笑う顔が見たいと思うから、時が流れてく痛みと共に流れてく日の光が優しく照らしてくれる。こんなんやったな。これぐらいかな。なんか喉がこんな歌ったわけじゃないのに。疲れた時は肩を貸すか。どんなやったっけ。あ、今日深夜。あ、そういうことね。うんうん。やっぱそうやんな。レイタタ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 一人じゃないから、私が君を守るから、あなたの笑う顔が見たいと思うから、時が流れてく、痛みと共に流れてく、日の光が優しく照らしてくれる。時に人は傷つき、傷つきながら
染まる色はそれぞれ違うけど自分だけの あれ作りながら生きてくのだからずっとずっとあれ上がれてんの一人じゃないから私が君を守るからあなたの笑う顔が見たいと思う時が流れてく痛みとともに離れてく日の光が優しく照らしてくれる、うん、ねお豆腐もそう歌いな歌いなこの前送ったやつで多分できると思うよねなんかツイッターにそのまま載せるやつっぽいから、うん、うん、ね、楽しみだわ。あ、結構似てきたんじゃない？これぐらいでいいんじゃないかな、顔とか。朝まで仕事やったんやったら、ちょうどまあ起きたのはこのぐらいの方がいいよね。うん、早方じゃないむしろ。ね、あの歌っけこれあれにも見せない涙があった人知れず流した涙があった低くない？私がちょうど出へんやろな、この音程。道ではなかったけれど確かな歩んできた道だあの時思い描いた夢の途中に今もあれ何度も何度も諦めかけた旅の途中いくつもの日々を越えてたどり着いた今があるだからもう迷わずに進めばいい栄光の架け橋へとあーまたそうなんや一緒かあー準備しな準備してからまったりしてゲームしなうん聞きながら歌っておくれ黒くて震えた夜があったもうダメだと全てが嫌になって逃げ出そう時も思い出せばこうしてたくさんの人にさえの中で歩いてきた苦しみや痛みの先にそれぞれの光がある歩こう振り返らず走り出せばいい一歩に満ちた空べこんな感じかここかないいねお豆腐
ゆっくりまったりしな、絶対。よいしょ。うん。うん。誰にも見せない涙があった、人知れず流した涙があった。いくつもの日々を超えてたどり着いた今がある、だからもう迷わずに進めばいい、栄光の架け橋へと、終わらないその旅へと、君と僕の進む架け橋へと。こんな感じか。こっちかな、線。どっちやこれ。一本にしなあかんっぽいな。あ、いやでもこの線じゃないな。次何流れんのかな。あん、なるほど。レイヤー間違えてないな。よし。豆腐今日は何すんやろ。ブラッドハントかな。あー、私も晩はもうでも原神やろうかなって思ってるかな。いやー、まあ今日はちなみにもうすでにパンツ覗きました。原神をなんという使い方するんだ、めっちゃ怒られるけど。かな。改札の前つなぐ手と手、いつものざわめき、新しい風、明るく見送るはずだったのに、うまく笑えずに君を見ていた。なんでジニッパさん通報するの。やめてやめて。いやいや、原神の遊び方をね、昨日ちょっと配信したらね、すごいなんか言われちゃったんだ。パンツはみんな見るもんだよ。例えばそれが幸運な歌だわたら、いや女の子は許されると思うと思ってる私は。はい、でもつながってゆける。許される許される。そうそうそう、日課日課。あ、ブラッドハンとかスプリットゲートね。まあね、エピはもう大体みんな離れてってね、あれの何やっけ、操作がさ、ほらできひんくなったから。うん。あ、エンリーさん、こたつさんってやっぱり独特かわいいな、頑張れ。そう、かわいいよね、めっちゃ。めっちゃかわいくない、ほら。でしょ、ヘンリー、いらっしゃい。 あなた休憩中かい。ゆっくり寝な。水飴の配信っぽくしとくわ。ゆっくり寝な。あ、休憩なんだから休憩しなって言われる。いや、かわいいよな、おこた。あ、めっちゃかわいい。でもここめっちゃ細かく書いてんのよね、本人の見せてもらっても。これおことは自分で作ってるからさ、すごい細かいんやなと思って、それ見て書くけど、なんかすごい申し訳なくなってくるんだよね、うますぎて。おことが、うん、あ、私が書いていいんだろうかってなる。大丈夫ってなっちゃうな。サボり中だよ、草。ゆっくりサボれ。それはサボれ。サボることはいいことだ。私は推奨する。いや、推奨するでしょ、そりゃ。もうなんかもう仕事そんな真剣に。あ、頑張らなあかんけどさ。
ずっと力入れてることはないと思うし、嫌なら嫌って言ったら意外となんか上司どうにかしてくれたりするし、どっちかって言うと私上に立ってる人だったから、まあね、言った方がいいよ。言っても変わらんかったらしゃあない。かわいいね、ヘンリーさん頑張ってね。そう、もう戻るよ。行ってらっしゃい、ヘンリー。無理すんなよ。体が第一だからな。消えたんだ。朝も光も涙も歌う声も君が輝きをくれたのだ。抑えきれない思いをこの声に乗せて遠く君の街へ届けよう。例えばそれが孤独な歌だったら、僕らはどこにいたとしてもつながってゆける。かわいいね、おこた、ほんと。なんかでもな、最近おこたな、なんかね、大丈夫かなって思ってるかな。大変そうやったしね。この絵を届けて、頑張れよって、どうしたんだいって言いに行くんだ。早く終わらさないといけないんだけど、終わる気がしねえぜ。みんな絵描いてる人すごいよな、こうやってこう自分のキャラをさ、いいなと思うわ。私絶対嫌になるもん、途中から。わ、変えたいなとかなるもん。なると思う。描いてるからこそわかるもんね、思うもんね。ある季節の中でふと日の長さをかむじます。せわしくすぎる日々の中に、私とあなたで夢を描く。三月の風に思いを乗せて、桜のつぼみは春へと続きます。なんか入ってる、ここから。ここから入ってるっぽいな。光の粒が少しずつ肩を温めます。どこや。した後に少し照れてる。あ、難しいよ。そうそう、ペンタブか。私これマウスなんだよね、豆腐。ペンタブ持ってんだけど、使い慣れるまで時間かかるから結局マウスで書いてんだよね。難しいよこれ、絵描こうってやっぱ。紙に書く方が楽だよ、私は。まだまぶたの裏にいることで、それほど強くなれたでしょう。あなたにとって私もそうでありたい。ここで変からね。暑いなと思ったらエアコンついてないわ。それ暑いわ。え？ペンタブ持ってるけど使ってないよ。私全部今まで書いたやつ。あ、そうか。マウスで書いてんだよね。ツイートで書いてなかったな。そうだよ。全部マウスだよ、今これ。これ、マウス。マウスの方が楽なんだもん。
毎回言ってないけど、私絵描いてる時マウスだよっつって、うん、マウスでしか描けん。逆に鉛筆の方が得意やねんけどね、模写とか自体がもともと得意やから、水彩とかが一番得意だから、うん、どっちかっていうと水彩画をデジタルで描ければなぐらいやけど、でも実際水触って描くのがすごい楽しくて、水彩画は薄れゆく感じの色合いとか見ながら化学反応起きてるみたいで綺麗だよね。この先も隣でそっと微笑んで瞳を閉じればあなたがまぶたの裏にいることでどれほど強くなれたでしょう。あなたにとって私もそうでありたいで、マウスで書いてたらなれるよ。うん。ラララララララ。あ、線とか書くのもまっすぐ一本書いた後左右で消しゴムで消してとかしてまっすぐにしてるし。めんどくちさー。いいけど綺麗な変わった線描けるからね、それで描いてるな。うん、広い宇宙の数ある一つ青い地球で世界で小さな恋の何だっけこれ、うんこっちやな色、あこれ毛の色なんや、ではこっちか、いや気づいた、うーん、こっちぐらいがいいな。だだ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 あなたにとって大事な人ほどすぐとそばにいるの、ただあなたにだけ届いてほしい響け恋の歌、ほらほらほら響け恋の歌。これどれくらいエコーかかってたっけ今回覚えてないよな、めっちゃエコーかかってるかもね。もっともっと自分でさなんか歌うときにかけちゃうからあんまかけてないよな多分。ドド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 ド、涙に変わり喜びになり、ただ抱きしめる、ただ抱きしめる、ほらあなたにとって大事な人ほどすぐそばにいるの、ただあなたにだけ届いてほしい響け恋の歌、ほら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 響け恋の歌、ねえならば覚めないで、夢ならば覚めないで、あなたと過ごしたこの永遠の星と、ほらあなたにとって大事な人ほどすぐそばにいるの、ただ
あなたにだけ届いてほしい響け恋の歌。あなたにとって大事な人のすぐそばにいるの。あだ、あなたにだけ届いてほしい響け恋の歌。ほら、ああほら。響け恋の歌。俺も初めて歌った。いや、この前なんかここで歌ったような気もする。多分なんだ少々だって。なんか私があんま歌えへんのかけてくれな、ここ。なんか眠くなってくんねんけどいや、私が選べばいいんやけど、なんかいいかなと思って投げて。お、古いアルバムめくり、ありがとうでつぶやいた。いつもいつも胸の中、励ましてくれる人よ。ある日も雨の日も、浮かぶあの笑顔。思い出と分かせてでも、恋しくて。あ、歌詞間違えてる。君への思いなら、そうそう。うん、間違えたね、思いっきり。2番やった。一番星に祈る、それが私の癖になり、夕暮れに見上げる空、心いっぱいあなた探す。悲しみにも喜びも、思うあの笑顔。あなたの場所から私が見えたら、きっといつか会えると信じきてゆく。まあ音飛んでそうやな。あー、高音出して多分抑揚つけたら飛ぶんよね、 OBS。しゃあないんやけど、あんま抑揚つけて歌えんのは辛いね。結局抑揚つけて歌ってもミックスの時もめんどくさいしな、いろいろかけられへんのよね。日渡る日も雨の日も、浮かぶあの笑顔。思い出と分かせてでも、寂しくて寂しくて、君への思いならそうそう、会いたくて会いたくて、君への思いならそうそう。ん、こんな感じかな。ここにまとめるか、一つ。
何歩ぐらいで帰ってたかな、2かな。あ、黒、黒にしてない。さあ、だだだ。しまちゃん。サウダージだって。お昼ご飯何食べよっかな。みんなお昼何食べたんやろ。作るか買いに行か、あ、でも買いに行かなあかんねやな、そろそろ。そういえば買い物行かんとなんもないんだよね。買い物めんどくちぇ。嘘をつくぐらいなら何も話してくれなくていい。あなたはそっていくの、それだけは分かっているかな。見つめ合った私は可愛い女じゃなかったね。せめて最後は笑顔で悲せて。涙が悲しみを溶かして溢れるものだとしたら、さおしつくをもう一度飲み干してしまいたい。きっとしたいて胸にとどまり続ける限り、あなたを忘れずにいられるでしょう。許してね恋が。なんで安室さん配信中に来てるの。いらっしゃい、配信しなさい。来てくれてありがとうね、嬉しい。うん、安室さん書くときいてほしいから次にしようかな。うん、一人一派さん、お、ウーバーイーツがアップを始めたやつ。マジでウーバーイーツ頼むか。楽だぞ。いや、まあでもいいよ。ご飯あるっちゃあるからな。パッと作れるっちゃ作れるもん。自分だけのならね。そこなんだよな。悩むのはそこ。ね。だからね、作ってしまおうかなっていうのはある。多分大体の人は誰かのために作らなきゃっていうのが多いやろうからね。自分一人ってなったらも楽よ。諦めて恋心よ、淡い期待は私を切り裂くだけ。あの人に伝えて、寂しい大丈夫、寂しい繰り返される、よくある話。出会いと別れ、泣くも笑うも好きも嫌いも、ああ。許してね恋心よ、淡い期待は私を、わからへんかし。見るときに A 書きますねーって書いておこう。配信中って言ってたしね。一応書いておこう。コードラボ交換して、私は生きては恋心と、タランタランタン、タンタンタランタンタランタン。これどうやって表現しよう。めんどくちゃいな。金具もあるんか。え、マジで。書いておけばきっと伝わる。ここら辺かな。ここら辺でいこう。あ、よろしい、何票ず、よろしい、よろしい、いらっしゃい。今日はフリーザ書いてないよ。大丈夫。今日書いてないよ。フリーザの人みたいな。あ、ゆらしい、もうすぐだね。水曜だね。コラボね。
楽しみじゃで。めっちゃ楽しみなんじゃが。これどんなリュックなんだろう。形のイメージがつかんねんな、これ。こっちかな。香り弾けて浴衣姿が眩しすぎてお祭りの夜は胸が騒いでよ。はぐれそうな人混みの中離れないで手で手を残したポケットに入れて握りしめていた。君がいた夏は遠い夢の中空に消えてた吹き上げ花火。みんな見える？え、月見やライツどうした？いらっしゃい。ライトいらっしゃいな。うん。子供みたい金魚すくいに夢中になって中から濡れる無邪気な横顔とても可愛くて君フリーザ見に来てるわけじゃないの。確かにね。そうね。確かにそうか。フリーザ書いてなくてもいっけよ。いっかいっか。そっか。コラボ楽しみだね。君がいた夏は遠い夢はまた。大丈夫、ライト見えてるよ。打ち上げ花火。ここら辺かな。これぐらいね、幅取ろうか。安室さん配信らしいからね、今日はねこっち先ファンアート進めようって。配信中なんだって安室さん。あライト、そうなん、帰ってきたんや。こっちのアカウントしか見えへんってこと？じゃあん？ん？アカウント変えてきた。ええマジで？何それ、アカウント乗っ取られたんじゃないと。それって前のアカウント。怖っ。大丈夫かい？うん。ゆらしさん、恐怖に震えることになるのは誰かな。確かに。いや、まあ、でもフリーザーになるっていうのはなかなかないと思う選択のルートだと思うよ。なかなかこうさ、選択する感じの過程でないよね。君がいた夏は遠い夢の中空に消えてた打ち上げ花火。みがいた夏、打ち上げ花火。乗っ取り怖いよね。そう、なんか今すごいさ、それが来てるから、フォロー通知切ってるからね。ごめんね。分かってなかったかもしれん。ライト来たのも。うん。そう、なんか通知めっちゃ来るの今、流行ってるよね、周り。流行ってほしくないとかね。本当は見た目以上涙もろい過去がある。目と流るさえかみ強消せどもゆる魔性の日よ。あんなに好きな人に出会う夏は二度とない。人は誰も愛求めて闇にさまよう流れ、そして風任せ Oh my destiny 涙枯れるまで。そう、本気そう、ボット。なんでだよね。うまいこと言ったやろな。おしゃべりできない
津波のような寂しさに愛の尾を怯えてる。巡り会えた時から魔法が溶けない。鏡のような夢の中で思い出はいつの日も雨。夢が終わり目覚めるとき、深い闇に夜明けが来る。わあ、見た目以上打たれ強い僕がいる。泣き出しそうな夢をかけて闇に漂う定め。人とは情け Oh, breathe it to me。 旅立ちを胸に人は涙見せずに大人になれない。ガラスのような涙とは愛の気づいてる。今心も愛しい人しか見えない。刈り裂けそうな夢の中で悲しみに耐えるのはなぜ。こんな感じか。いやマジでボットどうしようと思って通知は消した。とりあえずで安室さんにも教えてもらって報告はしたんやけど、したところでじゃない、多分なんか200件ぐらい来てたよらしい。私昨日かな、原神やってた時にすごかったよね。ほんと、もうマジで困る。あれ一人じゃできない、津波のような寂しさに愛の怯えてる。ひぐり生えた時から死ぬまで好きと言って、我が身のような夢の中で微笑みをくれたのは誰。好きなのに泣いたのはなぜ。思い出はいつの日も、うん、そう雨。なんかね、安室さん200件ぐらい来たって言ってた。あれでしょ、なんかその踏んだら情報抜き取られるみたいなやつでしょ。って聞いた。やばいよな。いや私は昨日ね多分 3,40 件ぐらいしか来てない。早く終わったから配信よね。でも来る人はめちゃめちゃ来てると思う。そうそうそう、うちはねブルーベリーっていう人が襲ってくる。ブルーベリーブルーベリーってやつ。マジでうちブルーベリーでまだ可愛くてよかったかもしれない。そんなに言われんの。最初のうち全然気づかんくってさ、安室さんがそれあボットですよって言って、あそうなのみたいな、じゃあもう返事せんでいいやと思って。むずいよな、わからんかったもん、そんな流行ってるっていうのがさ。知らんかったから、知らんかったよマジで。って思って聞いてた。そうそう、つかないくらいを
そう言われても私は弱い。スピード落としたマリーゴーラー、白馬のたてがみが揺れる。少し背の高いあなたの耳に寄せたおでこ、甘い匂いに酔いしれる私はカブトムシ。流れ星流れ嬉し胸の痛み、小誤解忘れることはないでしょう。そう、ブルーベリーかわいいやろ。小誤解忘れることはないでしょう。でもなんか今変な音程だったな。上にあの OBS が声乗せるようにってまた変な音になった。ブルーベリーやったからまだよかったけど、全部ブルーベリーなんちゃらブルーベリーなんちゃらやったよ。ひたすらブルーベリー祭りやった。こんだけ言わなあかんねんと思ったわ。ホットですよって言われて、あ、もう言わんでいいやと思って通知切った。え、マジでひどくない？で、しかもフォロー増えてるわけでもないしさ。なんだあれ、フォローして解除してんの？そういうボット？フォローされてんやったら嬉しいけど、フォローしないんかいってなって、せっかくやったらそのアカウントにフォローしていけって思ったんやけど。フォローしたら仕返し、仕返しじゃない、あの、お返しで飛びに行くやん。それでもないんかいってなったし、コメントにもおらんし、みたいな。どうやって報告すんねんって思ってた。うん、分からんかったあれマジで。あ、切ってること忘れそうよね通知ね。うん、長いまつげが揺れる、少し癖のあるあなたの声に身をかどんな名前なのそれ。ホースイズホース、分かっとるわっていう。分かっとんねんそれは。あー、かまらいがなー。そう、マジで長かった。何がしたいん？踏むわけない。 OBS 上で開いてるからさ、あのスイッチで開いてないよ、ごめんなって思った。忘れることがないでしょう、紹介忘れることはないでしょう。チュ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 。マジで謎やった、あれ。何がしたいんやろね、あのボット。本当に OBS 側で見てる人が大半やと思うからさ、あそこのあっちのやつ使ってない人大変やと思うんだけどね、あの Twitch のさやつ。うん、何がしたいんってなった。まあ踏むようにするんやったらマジでフォローしてけって思った。そんなんやったらそんなんなるんやからあかんねやるけど、聞いてもないだろう、ああいうボットの人たちは。なんかでも日本人をっていうから、日本人で誰か一回引っかかったんかもしれんなとかちょっと思ったり、なんか引っかかりやすかったんかな。生まれたての太陽と夢を渡る黄色い砂、
二度と戻れない、くすぐり合って転げた日、きっと想像した以上に騒がしい未来が僕を待ってる。愛してるの響きだけで強くなれる気がしたよ。いつかまたこの場所で君と巡り合いたい。ちょうわうん、間違えてないね、フシ。レイヤー間違えてるかと思った。ほんと謎やねんけど、あれボット、今日も来てるんやろうなと思う。なんかアカウントなんやっけな、なんかそのフォロワーの人だけのなんちゃらにしてもずっと来るんだって。だからなんか何人かの人ツイッチ配信やめますとか言ってたけど、やめたところで見ひんかったらよくないっていう話して、うん、だって見ひんか不満かったら別にそれいいわけやし、そもそも OBS でやってるし Twitch の本体あんま見に行かんしって思ってた。あ、フォローもらった時だけ返しには行くけどさ、それ以外 Twitch 開くかって言われたらうーんやもん。 OBS うんで終わっちゃうかな全部。どんなに歩いてもたどり着けない、バズり向かって濡れた頬、悪魔のふりして切り裂いた歌を、夜の風に舞う花びらに変えて、うん、あれ一回でも開いたらそこのなんかその人がどんな人やろうって押したらアカウント名を、そしたらデータが抜かれるらしいよ。あの100人50人か超えてる人やったらさ、だいたいあのなんかマイナンバーとかなんか登録したりとかして収益化みたいなやってるから、そのデータ抜いてるんじゃない、かなりやばいと思うけどね、踏んだら。うん、私は踏んでないけど、まあ踏んだ人がいたらアカウント変えた方がいいやろうね、登録してなかったね。いや放っておくとどうなるかわからんじゃなくて、その踏まなければいいだけみたい。だから報告しとくいたらツイッチがやってくれるっていうだけみたい、うん、これさ今気づいてないけどフィルターかかってない、これ画面なんか赤くないかね、このウィンドウキャプチャーフィルターかかってる。やっぱりフィルターかかってるわ。あぶねー、今気づいた、なんか色変だなと思った、赤っと思って、フィルターかかってた、ごめんね。全然色見ちげえじゃん配信画面と、と思って。そう、なんか放っておくとあかんっていうのはその報告してほしいっていうことみたいね。うん、うん、みたいです。はい、よし、いてててて、何やっけこれ。あ、あれでか、うん、ワン、ツー、スリー。もう放っておくとどうなるって言われても、なんか別にまあ害はないらしいけどね。うん。欧州は入社後、下手子で、東京は愛せる、何もない。リーガン6と膨張大19万も持っていなっちゃな水、
車の匂いで飛んじゃって大変さ、毎晩絶頂に出しているだけ、ラスト一つを懲戒毒にしてるさ、そしたらベンジが愛に映ってドリップ。まあ踏んでたらどうしようってなったら、まあアカウント変えた方がいいかもしれない。まあ私見に行ってないからな、確実にそれを聞いてたから。もしかしたらずっと置いとかれてるかもしれない情報。夜間ごっこ公共は超えてもうさひすい、領収書書いてちょうだい、税理士なんてついていない後楽園、将来そうになって結婚してほしい、毎晩寝具で湯抜きするだけ、ピザ屋の彼女になってみたい、そしたらベンジ私はグレッチでだって。あんまあげたらあかんねやろな。音入ってるこれ。でそうおると思う、日本人特にね。だから日本人なんじゃない、多分日本人だけらしいよほぼほぼ。マンシャーの匂いで飛んじゃって大変さ、毎晩絶頂に出しているだけ、ラッド一つを商売道具にしてるさ、そしたらベンジで愛に移ってトリップ、将来そうになって結婚してほしい、毎晩寝具で遊戯するだけ、ピザ屋の彼女になってみたい、そしたらベンジ私はグレッチでぶって。そうそうそう、絶対そうそうそう、すぐ踏むなって思われてんだよ。で配信やめたらやめたで、ああ配信者少なくなったわってなるし、まあ思うつぼなんじゃないって思って、じゃあまあ配信やめませんけどねって言ってる。絶対ちょろいって思われてる、ね、すぐ踏むなちょろい。あーでも聞いといてよかった感もある。フォロー増えてない、なんでだろうで、ね、見に行くのはわかるっちゃわかるけど、 あんだけでも連続来たらボットかなとかなんかまあ思ったけどね。おぉ、めっちゃ川の流れやん。なんかいいのないかな。おぉ、めっちゃ古い。なんかいいのないかな。花水木、あ、なんかもうちょっと薄くならんかな色。古いあ、あ、そう、開けてか。夏の日々、五月のこと、これぐらいな。どうか来てほしい、水着はまで来てほしい、つぼみをあげよう、庭の花水着、薄紅色の可愛い君。
と好きな人が100年続きますように。懐かしいね。突き上げて僕から気持ちは遠すぎて、一緒に渡るにはきっと船が沈んじゃう。どうぞ行きなさい、お先に行きなさい。僕の我慢がいつか実を結び、果てなき海がちゃぶと終わりますように。君と好きな人が100年続きますように。イエーって言ってるんや。イエーって書いてた。知らんかった。いやーにしてもマジで踏んでないか心配やったらアカウント大丈夫かね。収益化せんかったらまあいいけどさ、する予定なんだったら50人超えてたらなるできるもんね、うん、怖いよね。蝶々を追いかけて白い頬を張って母の身になれば水木の葉を食ってください。また泣くでもいいよ、知らなくてもいいよ。薄紅色の可愛い君のね、果てない夢がジャムと終わりますように。君と好きな人が100年続きますよ。僕の我慢がいつか実を結び、果てない夢がジャムと終わりますように。君と好きな人が100年続きますように。君と好きな人が100年続きますように。懐かしいね。めっちゃ懐かしい歌歌ったな。おお。まあ、懐かしいのばっか流れんな。こんな雪舞う季節、この音って出へんな。すれ違い人混みに紛れても同じ空見てるのに風に吹かれてね。夏曲メドレーね、ほんと。なんで思ってるんだ、
そう、ていうかファスモフォビアいけるな、ダウンロードはしてあるしな。配信画面どうするかよな、それもお話ししないとなと思ってて、キャラどうしよう、ダチエとかね、フリーザ悩むね。君を見つけたよ、根拠はないけど本気で思ってるんだ、些細ない愛もなくて、ララライララライ、同じ時間を生きてなどいけない、これが降りられないなら、喜びも悲しみも虚しいだけ、粉雪で心まで白く染められたなら、二人の孤独を分け合うことができたのかい。手どうなってたっけな。でもこんな感じでいいか、だいたい。あとカバンか。僕はフリーザでいいの、マジで。あれ著作権的にいけんのかな、配信乗っけて。まあ私が描いた絵ではあるけど、どうなんやろね。そう、マジであれみんなの配信画面に映るけどいいもうイメージ、ゆらしさんフリーザよ、もう完璧確定なるよ。あ、お酒気に来たで、安村さんいらっしゃい。そう、いらっしゃい。あのね、そう配信やるか、そういうのね、やつを話してたんやけどマジか。安村さん今度書くね。うん、今度書くわ、行けるときね。いや、まあ立ち絵もらってるからそっからは変わらんはず、そのイメージで作るはず多分フリーザにはならんと思う、多分永遠を前にあまりにもろく、はあ、ずらつくアスファルトの上にしなっていくよ。あ、本当に、あ、光栄です、マジで光栄なの、ゆらし光栄なの。オッケーオッケー、じゃあ分かった、じゃあフリーザって言っとくわ。そっか、フリーザでいいか、まさかすぎんあ、本人が言ってたし、いいだな雪で時に頼りなく心は揺れる、はあはあ、それでも僕は君のこと守り続けたい、粉雪で心まで白く染められたなら、はあはあ、二人の孤独を分け合うことができ。あ、これに返すからや、歌詞違う。なんか違うなと思った。え、名前もフリーザ。名前はユラシさんに行くよ。当たり前やん。そこ、そこやったらもうフリーザやん、来たん。フリーザのモノマネ始まるやん。安村さん、いつでも気が向いたとき。はい、了解です。じゃあ、なんか安村さんおるときがいいかなと思って、書くんならね。って思ってたから。どんなんがいいとか話しながらね、できるかなって思って。うん。だから悩んでたんだよね。っていうかもう、あの絵で完成してるからさ、すごい、向きとか考え、どうしたらいいかなって思って、構成考えてたんだけど。難しいね。うん。この前歌ったわ。これも歌ったかな。なんかいいの、あ、これも歌ったよ最近。
なんかいいのないかね。あ、でも。さ、一覧から見ようか。アニメメドレーでもかけるか。あ、よかった。配信かぶっちゃう。マジで安村さんかぶっちゃうの？難しいな、そうなると。なんかね、いいタイミングがあったらいいんだけど。あはは。あの人に重な、消してあげるね。あ、こんにちは、お久しぶりです。あ、ヒューブーさん、ヒューさん、いらっしゃい、お久しぶり。エペ最近やってなかったからね、あれかもしんないけど。うん。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。お久しぶりです。キューンとブーンさん。懐かしい、この歌聞くな。久しぶりに聞いたわ。スタンプは全部あの立ち絵、あ、から別に、あ、そうなんだ。あ、安室さんのも書きます、書きます、もちろん。立ち絵、どうしよっかな。どんな、全身像とかがあればね、そっちの方がいいかも。うん、あれば欲しいな。でしょ、ワン、ツー、シー、タタタ、大統領になったらね、まずは君を捕まえるね。濡れたタオルで、洗いざらい吐かせるね、タタタタ。誰ですか、あの女、ノーベですか、そうですか。ロマンスの不祥事逃がさら、消してあげるね、シルブプレプレプレジデン。これ死にそう。先生、私が大統領になったらただの仕事の付き合いだよっていうやつは二度と働きなくしてやります。あ、これどっちがどっちやっけ、色、服、忘れた。上半身しかないんだ。安村さん、マジか。わかった、考える。また価格解消なしのスクープね。愛はない理由じゃない、悪くないのね、はいはいはい。契約どの行くしゃしゃ、なんとかなるか知りえないでしょだ。あたた大統領になってもね、多分君は変わらないね。しらっととぼけてのらりくらりはたらめてててて。どうですか、こんばんは、大きいですか、そうですか。情熱とは不注意、微熱も消してしまいたい。私の通常衣装どこ行った、通常衣装どこ行った。よ、ダンツーシータタタ、大統領になったらね、マジで君を捕まえるね。濡れたタオルで洗いざらい吐かせるね。ねねの子ですか、今あんた見けちゃった、バレちゃった。夜道にはかぎょうち、さよなら、代わりに中世シルブプレプレプレジデン。右がコインか、高くね、この音。タッタッタッタ、ここら辺か。あ、いや、なんかもうちょっと黄緑やった気がする。はぁ、馬ぴょい来た、馬ぴょい来た、うまぴょい、うまぴょい。たんたたたん、たららたららたららたたん。おー、位置について、やーいっとー。あまどっち、うまぴょい、うまぴょい、好きだっち、うまぴょい、うまくんがくんが3、2、1、はい。わい、いってらっしゃい。そんま、そんま。ほい。めちゃめちゃ。かわいい。もうこの声、思い出せるもんね。すごい聞いてるからね。こいつで赤字塗ってもらおうね。と、あの商品のペーカミは、私だけにチューする。虹の彼方へ行こう。風を聞いてた一景って君の中にたかりと増す。ドキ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 、君の愛はガツキュンとキュン走らし、バキュンとキュンかけてゆくよ。コブナ
レースは初めて。ズキュンだけ胸が鳴り、バキュンバキュンって好きだよ。今日も奏でるハッピーハッピーラリーサンイチ、グッバイハキハキハリーサンイチ。おーい、頑張るけど出えへんとか出えへんな。3、2、1、はい、あと5分。眠い、3時2日。あ、ぐるる今じゃまた遅刻上じゃん。これってマジックの始まり。バイバイ、寝てるよ。かあー、もう苦いへん。一点外でお願い、進行だ。赤字の腕もなに、今日の聖地の女神は私だけにギュッてする。虹の彼方へ行こう。風を抜く涙吹いて、君の中で闇を照らす。好き、君の愛はガッツキュンとキュン走り出し、バキュンバキュン溶けてゆくよ。こぶな思いは初めて。バキュンバキュン胸が鳴り、バキュンバキュンって好きだよ。今日も奏でるハッピーハッピーサニーサニーチグーファイ、ドキドキハッピーサニーチグーファイ。こういうのバラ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 、3、2、1、おりゃー。あーしんどい、休憩。ビートバー投げたら帰ってきた、アスレン中止でシュビドビバー。なかなか不思議、楽しかった運動会。私じゃんけんしょ、出さなきゃ負けよ。じゃんけんしょいしょい。ふう、この気持ち届くなら君の色に染まるよ。こぶなお餅じゃダメだよね。ドキュンドキュン走り出し、バキュンドキュンかけてゆくよ。こぶな思いは初めて。バキュンドキュン胸が鳴り、ドキュンドキュン手つきだよ。今日も奏でるハッピーハッピーラリーサンイチ、ゴーファイドキドキハッピーサンイチ。うーわい、あー死ぬよ。ドキュンドキュンかけてゆくよ。こぶな思いは初めて。バキュンドキュン走り出し、バキュンバキュンで好きだよ。今日も奏でるハッピーハッピーラリーサンイチ、ウーファイドキドキハッピーサンイチ、ウーファイ。叫んだ、喉が枯れちゃう。あ、グッバイ宣言。そこでなぜ次にそれが来る？どんな一覧なんだこれは。喉を殺していく一覧か。エマーゼンシーレイジー、やつらはクレイジーなだ、うちにこもってゴロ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 と、奈落の夜に絡みついた。ルールール放つ言葉はルールール、腐っていた正論も常識も意味を持たない。誤解にさようなら、引きこもり絶対じゃせ。それの私だけの檻の中で聞き殺したら、んで俺の私の音が君に染まるまで、聞き殺したら、んで俺の私だけの檻の中で聞き殺したら、んで俺の私の音が君を包むんだっけ。ウォーウォー、時が来た今、ウォーウォーウォー、エゴ放つのさ、ウォーウォー、うちにこもってくるいざく。低く歌ったら楽だな。エマージェンシー、レイジー、さすがにクレイジーな計画はおだぶつ。ゴロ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 と世界は変わらず回っていた。ルルル、君の視線がルルル、ぼやけて消える。いく感情に気づいてしまった。
これ確かこっちの色やねんな、ここは。自分で作ったデザインやけど覚えてないよね、あんまり。通常衣装出してなさすぎて。愛も変わらずジャブル間違うな、合わすに変われないで。曇ってたジャーシス、俺の私だけの檻の中で聞き苦しでらんで、俺の私の音が君に染まるまで聞き苦しでらんで、お、ちょっと待って、の手の檻の中で聞き殺してらんで、俺の私の音が君に染まるだけ。おーおーおー、時が来た今、おーおーおー、エゴ花組を捨てらがくこの場所に来るいだけ、上がらんだけ。うまぴょい頑張ったくない、ライト。私なんでここで、それが何か見せつけてやる。なんでここでこれが流れるんだい。結構頑張ったくない、マピオイ。ちっちゃな頃から優等生、見たら大人になっていた。ナイフのような思考回路を持ち合わせるわけもなく、でも遊び足りない、何か足りない、この地名を誰は誰かのせいがてもなく、ただ混乱するエンデイ。それもそっか、最新の流行は当然の把握、経済の動向も通勤時チェック、尋常な精神で入社しワーク、社会人じゃ当然のルールです。うせうせうせば、あなたが守るより喧嘩です。一切合切のようなあなたじゃわからないかもね。あよく似合う不可も不可もなくくるメロディー。うせうせうせ、頭の出来が違うので問題はなし。最後の方だけ力入れよう。つっても私も半人間、殴ったりするのはノーセンキューだったら、言葉の重厚をその頭に突きつけて、腕待ち合わない、止まりやしない、不満不満垂れて慣れの果て、サディスティックに変貌する精神。クソだリーダー、酒が空いたグラスあればすぐに継ぎなさい、皆がつまみやすいように串外しなさい、会計や注文は先陣を切る、不況でのせいでのマナーです。うせうせうせば、くせうくちうせや見解です。絶対絶対現代の大便所、私やろがもう見飽きたわ、二番煎じ一回のパロディ。うせうせうせば、まるまると肉づいたその顔面に罰。うん、最後の方だけちゃんと歌うか。うせうせうせば、うせうせうせば、あたしが高い天才です。うせうせうせば、あなたが思うより喧嘩です。一切合切ポイントだあなたじゃわからないかもね。あつまんねえ、何回聞かせるそなってもり。うせうせうせは、あたしも大概だけど、どうだっていつ問題はなし。うん、声出へんかったね、しゃあない。あっちの声に寄せるのが無理でした、残念。乗るかなと思ったけど乗らんかったな、途中で。多分声殺したらあかんと思ったよな、版の配信用に考えたな。そうそう、だからどういう順番で並んでるのこれ。これなんかのアルバムやったっけな。
どういうあれで登ってんのこれ。そもそも何時からやったっけ、絵描くの。1時。あ、もう2時間経ってる。もうちょっとしたら終わるか。あ、でもやらなあかんことやかな、これは。どっちにしろ絵は本当に、絵と動画の編集もやりたくて、動画編集はさすがにめちゃめちゃ真剣にやらないといけないから、音聞かないと、聞いて文字入れするから、配信では難しいかなと思って絵にしてるからね。時間かかるよな動画編集マジで。最近ずっとそんなんばっかやってる。あ、さよならだけだったその一言で全てが分かった。日が沈み出した空と君の姿、フェンス越しに重なっていた。初めて会った日から僕の心の全てを奪った。どこか儚い空気を浮かぶ君は、フェンス越しを、こっちやった。いつだってチックタックと鳴る世界で何度だってさ、揺れる心ない言葉少ない声に涙が握る。そうでもありきたりな喜び、きっと二人なら見つけられる。騒がしい日々に笑えなく日々に思いつく限り眩しい明日を、勝てない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んで、ほら忘れてしまいたくて閉じ込めた日々に抱きしめたぬくもりで溶かすから、怖くないよいつか日が昇るまで二人でいよう。これどっちの色や、ここかな。君にしか見えない何かを見つめる君が嫌いだ。見とれているかのような、恋するようなそんな顔が嫌いだ。信じてたいけど信じれないけど、そんなのどうしたってきっと、いつも会ってこんたび怒って泣いてくの。俺もきっと、僕らはきっと、いつかはきっと分かり合えるさ、信じてるよ。今日結構進んだね。だって疲れた分だってがむしゃり差し伸べた僕の手を振り払う。君も嫌だって疲れたよなんて本当は僕も言いたいんだ。あほらまたチックタックとなる世界で何度だってさ、君のために用意した言葉どれも届かない。終わりにしたいだなんてさ、ふざけて言葉にした時、君は初めて笑った。騒がしい日々に笑えなくなっていた。僕の目に映る君は綺麗だ。果てない夜に溶れた涙も君の笑顔に溶けてく。日々に泣いていた僕を、君は優しく終わりへと誘う。沈むように溶けてゆくように染みついた霧が晴れる。忘れてしまいたくて閉じ込めた日々に差し伸べてくれた君の手を取る。怖くない、あ、泳ぐように今吹き抜けてゆく。繋いだ手を離さないでよ、二人今夜駆け出してく。よう歌詞間違えんな。さあ頑張って終わらしていきましょう。何流れるんだろう次。
ブレンでこっちでよ。強くなれる理由を知った僕を連れて進め。泥だらけの走馬灯に酔う、こわばる心震える手は掴みたいものがある。それだけさ、夜の匂いに空に何でも変わっていけるのは自分自身だけ。それだけさ、強くなれる理由を知った、僕を連れて進め。どうしたって消せない今も止まれない今も、誰かのために強くなれるならありがとう悲しみよ。世界に打ちのめされて負ける夢をしたグレープの花よ、咲き誇れ運命を照らして。稲光の雑音が耳を刺す、戸惑う心、優しいだけじゃ守れないものがある。わかってるけど水面から絡まる線は透けて見える気でに手が待ってる待ってもらって。 I don't need you、 偽りの花より挑み続け咲いてる顔美しい。乱暴に敷き詰められた溶けだらけの道も、本気の僕だけに現れるなら乗り越えて見せるよ。簡単に片付けられた守れなかった夢もグレープの仕事に根を生やし、この地に戻って。鼻が出てくる。愛しれ咲かない散りゆく結末、無情に流れた綺麗の風吹く、誰かの笑声、誰かの泣き声、誰もが幸せを願ってる。どうしたって消せない夢も止まれない今も、誰かのために強くなれるならありがとう悲しみよ。世界に打ちのめされて負ける意味を知った、グレープの花よ、咲き誇れ運命を照らして。めっちゃ飛んでるな。運命を照らして。まあしゃあない、飛ぶのはしゃあない、 OBS だもん。あ、これなんなんだっけ。あれ？これどこ？なんか分かるやつにしとこう。リア。ちょっと待ってね。構成どうなってこれ。後で考えよう、ここ。なんか変だね。
が伝わったこと。忘れないように色褪せないように、形に残るものが全てじゃないから。言葉をもっと教えて、さよならって教えて、いつか色うてる海に映ったのは夏の亡霊だ。風にスカートが揺れて、思い出なんて忘れて、浅い呼吸をする。螺旋を殴って夏めく。忘れてしまったかな、夏の木陰に座ったまま、僕の丘から顔を出したカモがあったじゃないか。君はそれを掴もうとして、バカみたいに肉を切った手で、中身一つ笑って帰って見せて。忘れないように、色褪せないように、言葉に残るものが全てじゃないから。今だけ顔もなくして、言葉も全部忘れて、君は笑ってる夏を待っている。僕ら亡霊だ。心をもっと教えて、夏の匂いを教えて、浅い呼吸をする。忘れないように、忘れないように、色褪せないように、心に響くものが全てじゃないから。言葉をもっと教えて、さよならだって教えて、今も見るんだよ夏に咲いている花に亡霊を。言葉じゃなくて時間を、時間じゃなくて心を、可愛い呼吸をする。汗を拭って夏めく。おじゃおじゃ、ここちゃんココちゃん何してんの、原神やりなよ原神やりな、進めな、進めろ進めろ忘れてしまったかな、夏の木陰に座ったまま、アイスを口に放り込んで風を待っていた。なんかヨルシカ祭りの方がいいな、楽だな、飛ぼ。ヨルシカのなんかまとめあったから、それもう一回やったとこ。あ、違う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 、こっちじゃない。あれ、再生リストの中に入ってたと思ったんやけど。ん、目標の再生リスト違う。さっき再生したやつどこ？か、これじゃないって。わお。どっか消えた。まあ、ボカロでいいか。ひくまにゆうへいじゃりこうになんぎだんり、ゆうへいいそしてないし。よしか、人様願うかけらの灰色に、無機質なような一足かりで初めて帰るな。
これで出るかな。タッタッタ。あ、ここら辺歌っとこ。よし、いい感じっすかね。これであと影連れてって。高架橋を抜けたら、雲の隙間に顔が覗いた。最近どうも暑いから、ただ風が吹くのを待ってた。川沿いの、あ、ちゃうわ、何か頬につく。見上げれば頭上に咲いて散る。あらり僕らも息も忘れて、瞬きさえ送る。さあ今日せ、明日過去に変わる。ただ風を待つ。だから僕らも声も忘れて、瞬きさえ送る。ああ、歌詞忘れた。羽に今春吹き。マジで歌詞飛んだ。ダダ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 。次の日も待ち合わせ、花見の客も少なくなった。夏のも、うむ、今年も夏が来るのか。高架橋を抜けたら、雲の隙間に青が覗いた。残りはどれだけかな、どれだけ君に会えるだろう。あ、水の丘、こっちやなか、おかしい。木陰に居座る。また昨日と変わらず今日も咲く。花に僕らも息も忘れて、瞬きさえ送る。花散らせ今吹くこの嵐は、まさに春泥棒。花に僕らも声も忘れて、瞬きさえ送る。隙間に空散れり回る吹き。これ親かな。うん、今日も這いに行く。木陰に座る。ため息をつく。春がもう終わる。明日も会いに行く。春がもう終わる。残るように時間が散っていく。愛ほだった言葉足らず、封印さえ置く。腹開いた今お言葉ごときが固めるものか。あらり僕らも声も忘れて、瞬きさえ送る。花には僕らだけ散るなら春吹き。あともう少しだけ、もう数えられるだけ。あと花二つだけ。あー、喉か。もう花一つだけ。ただ葉残るだけ。あらり今あるじまい。これ好きなんやけど声出えへんな。ああ。
こんなあれなんや。これやったやった、歌った歌った。もうゆっくりな曲にしとこう。そしたら歌詞あんまり多分きっと拾いに行かんでもいける。おお、これぐらいか。名もない花には名前をつけましょう。この世に一つしかない、冬の寒さに打ちひしがれないように、誰かの声でまた起き上がれるように、土の中で眠る命の塊、アスファルトをしのけて会うたびに、いつも会えない時の寂しさ、分け合う二人、太陽と月のようで、名もない花もつぼみのまま散る、花もあなたと誰かのこれからを、春の風を浴びて見てる、桜の花びら散るたびに、届かぬ想いがまた一つ、涙と笑顔に消されてく、そしてまた大人になった、追いかけるだけの悲しみは、強く清らかな悲しみは、いつまでも変わることのない、君の中に僕の中に桜じゃない？多分歌詞合ってる。うん。影つけてぐらいかなと。街の中見かけた君は寂しげに、人混みに紛れてた、会うたこの澄んだ瞳の僕の輝き、時の速さに汚されてしまわぬように、何も話さないで、言葉にならないだけさ、あなた、歌詞間違えてる。雨となり僕の心の傷癒す、人は皆心のスルー、手放したくない花がある、それはたくましい花じゃなく、儚く揺れる一輪が、花びらの数と同じだけ、生きていく強さを感じる、嵐吹く風に打たれても、ならぬ雨はないはずと、桜の花びら散るたびに、届かぬ想いがまた一つ、涙と笑顔に消されてく、そしてまた大人になった、追いかけるだけの悲しみは、
強く清らかな悲しみはいつまでも変わることのない君の中に僕の中に桜名もない花には名前をつけましょう。この世に一つしかない冬の寒さに打ちひしがれないように、誰かの声でまた起き上がれるように。結構進んだね。お、結構進んだじゃないですか。これでもう次で上げれるだろう。うん。なんか飛んだ。なんか飛んだ。よかったよかった。これであと光とか入れて、陰影つけて、あとバックどうしようかな。これぐらいかな、やるの。おこたっぽい色、おこたっぽい色、おこたっぽい色。黄色かな。うんうん、あとここか、これだけちょちょちょってやって、ここたかわいい、いい感じじゃないですかね。うん、これでちょっとあと仕上げシャシャっとやって完成かな。今日あげれるかな。今日頑張ってツイッターにあげれたらあげます。はい、頑張りましたね。ああ、頑張ったんじゃない？結構進んだんじゃない？今日顔しか塗ってなかったのに陰影つけておこたはもう終わらしてるから大丈夫じゃね。うーん、ありがとうございます。ご視聴ありがとうございました。なんとか進んで今日あげれそうなんで頑張って終わらしちゃいます。で、その後動画編集して19時からは、YouTube の方で原神の、配信をやる予定で、ストーリーね、進めていこうかなと思ってますので、よろしくお願いします。これ、どうだろう？ YouTube 映すかもしれないんで、一応チャンネル登録、高評価、押していただければ幸いです。で、フォローですね。Twitch の方はフォローしていただければ幸いです。ありがとうございます。ご視聴ありがとうございました。あ、疲れた。今日中に頑張ってあげます。はい。んじゃあね、ご視聴ありがとうね。バイバイ。